キャンプさんの焚き火台で行ってみましょうか。松ぼっくりに火をつけて、結構すっげえ燃えてるんだけどいや、この木もなんか燃えやすいとこあるんですかね。なんかね、針葉樹、七木がいって書いたんだよ。二子玉上がりあれ二子玉川に映画見に行ったの。あ、そうなんですか。わざブラックウィドウっていう映画マーベルの配信日と同時にホルモンいっちゃおうかな。ホルモンで一杯飲みたいと思います。金麦がなくなったんで札幌ゴールドスター。いや久しぶりのキャンプ楽しいな。限定キャンプだけどでもね、4時過ぎると涼しくなってくるからいいですよね。今日のメインディッシュでステーキおうこれを食べたいと思います。100人パーティーだね。ね。チャンネル登録者今140何人だけど。今日もありがとうございました、炎さん。師匠、ピンコロ師匠、今日のお目当ては何ですか？ハゼ、うなぎ。迫力のある映像が撮れますね、ほら。